冷凍冷蔵車って何ですか？冷凍冷蔵車は、基本的には荷台が冷蔵庫みたいな感じで、冷凍はフローズンって言ってマイナス25度帯で、チルドっていうのが、冷蔵の部分でだいたい普通5度ぐらいで運ぶ形になります。ただうちのトラックは野菜リンゴを運んでるんで、だいたい15度ぐらいの温度帯で運んでるかな。